ちゃうるさい。音小さい。眠くなくなっちゃった。ちょっと眠いけど起きちゃった。じゃあお花火ありがとう。ダンプレイシャキンありがとう。お花火ありがとう。スタクメちゃんありがとう。断食プチ断食してたよ。宗君は仕方ないな。そうだ、野田さんは仕方ない。お酒も立ってんだよ今僕は。でも酒も飲んじゃおうかな。鼻つま鼻つまむの。少し寝たよ。2時間ぐらい寝たな。金馬さんは静かだよ。普通にこれさ、アパートで寝てたらさ、壁ドンされるレベルじゃない。キャスバーの店長やんの。あ、ヒカルさんキャスバーでやんの。どっち？キャスバーでやるなら行く。どうせいるもんだ。橋本くんはいるよ。でも顔出し NC だからうつさな。特別花火に変えたダウンタウンフリーでさ。何花火2個ありがとうございます。特別ちゃん、お前からのモーゼ待ちよ。そうだろ。着替えてないな橋本。うつ伏せにさせればいいのか。うつ伏せにするというの。でも無理じゃん。寝られない。今日飲まないで。そう。
しよう。息できなくなる。そしたらダメでしょ。歯磨きしてない。倒れた。ごめんなさい。いびきよりマシ。橋本の泣き芸で悪すぎる。橋本さんの違うよ。金梅さんがあれは金梅さんの枠でなぜかめっちゃアイテムが上がってたから、じゃあ笑っちゃった。なんでだと思った。金梅さんの枠でなんかさ、金梅さんがなんか橋本君になんか言ってたじゃん。それで感動的なシーンを演出して金梅さんの枠でなんかめっちゃアイテム上がってたじゃん。あれおかしいよね。おかしいよな。てっきり橋本君の枠だと思ってたあの感動的なシーンを。金梅さんに騙されたよみんな、みんな金梅さんに騙されたねお前ちゃんと運転しないから。俺だから事故るかと思ってたし。そうし BGM まで仕込んでたしな。あれ野田総理がね鳴らしたんじゃなかったっけ。よっさんとこ行ったじゃん。よっさんの部屋やばいね。異様な匂いがしたね。初めて行ってたよ。明日は何時起き？わかんない。9時ぐらいじゃん。8時ぐらい。酒飲もうかな。永井先生もどうしよう。息できなくなる。そしたらダメでしょ。歯磨きしてない。
力よりマシ。橋本の泣き芸で悪すぎる。橋本さんの違うよ。金梅さんがあれは金梅さんの枠でなぜかめっちゃアイテムが上がってたからじゃ笑っちゃった。なんでだと思った。金梅さんの枠でなんかさ、金梅さんが橋本くんになんか言ってたじゃん。それで感動的なシーンを演出して金梅さんの枠でなんかめっちゃアイテム上がってたじゃん。あれおかしいよね。おかしいよねあれ。てっきり橋本くんの枠だと思ってたあの感動的なシーンを。金梅さんに騙されたよみんな、みんな金梅さんに騙されたねね。お前ちゃんと運転しないから、俺だから事故かと思ってたし。そうし BGM まで仕込んでたし、あれは野田総理がね鳴らしたんじゃなかったっけ。でも顔出し NG だから映さない。特に花火に変えたったかったのフィーでさ。何花火2個ありがとうございます。特命ちゃんお前からのモーゼ待ちよ。そうなの。着替えてないな橋本。うつ伏せにさせればいいのか。うつ伏せにするといいの。でも無理じゃん。寝られない。今日飲まないで。そうどうしよう。息できなくなる。そしたらダメでしょ。歯磨きしてない。倒れた。ごめんなさい。
びきよりマシ。特別花火に変えた後何ダンフィーでさ何何花火2個ありがとうございます。特命ちゃん、お前からのモーゼ待ちよ。そうだの着替えてないな橋本が。うつ伏せにさせればいいのか。うつ伏せにするというのでも無理じゃん。寝られない。今日飲まないで。そうどうしよう。息できなくなる。そしたらダメでしょ。歯磨きしてない。倒れた。ごめんなさい。いびきよりマシ。